もう敵が来たら差し込んで、針打ち込んでやるぜみたいな気合を感じますよ。もうポジション自体は非常にナチュラル、ナチュラル以外何者でもないぐらいラックス乗るわけですよ。キョエーフリーダム、ポジションはひたすらナチュラルです。皆さんこんにちは、ホンダモーターサイクルジャパンの室岡です。本日はお忙しい中、第51回東京モーターサイクルショーホンダブースに、おいでいただきまして誠にありがとうございます。さてホンダはモビリティメーカーとして様々な価値をお客様や社会のニーズに応えながら提供し、おかげさまで昨年75周年を、迎えることができました。ホンダは創業以来、こんなものがあったら、あんなことができたらというお客様視点での夢を原動力にして製品や技術開発に果敢にチャレンジしてまいりました。ホンダのグローバルスローガン The Powerful Dreams How We Move You、 この言葉にはホンダが描く夢の力、これで生み出されたモビリティが物ばかりでなく人の心を動かすことで皆様の夢の実現を後押しするとともに我々の夢も広げていきたいという思いが込められています。このような思いを込めた今年のホンダブースは、お客様の夢の実現をお手伝いすべく、多様なライフスタイルに応じたホンダならではの幅広いラインナップを、さまざまな展示で見て触れてまたがってそして感じていただく体験型のブースといたしました。さて本田さんですが、やっぱりね、注目、ネオクラブームっていうのもありますし、この GB350 のシリーズに新しいマッテイが出てくるんです。 350C やっぱりね、もともとの出自的にはこちらの方が本当は先だったんじゃないかなっていうぐらい収まりがよろしいね。ディープフェンダーにしてもそうだし、ハードコアとかのこのフロップフォークにしてもそうだし、いつも普通であればフォークブーツ、ね、がついてたりするんですけど、そうでもなく、でこのねフレーム横にサイドバックを、乗せることを最初から考えたもので、キャリアの形にもすぐにできるような、サドルの独立、この辺なんかもいいですよね。ちょっとこう落ち着いた形、全体的にね、前型の、GP350 だと割と軽快感のある、ボーイズカフェっていうイメージかな、そのところもありましたけど、だいぶ今度は落ち着いた感じになりました。カラーリングもだいぶしっとりしてますんで、こういったところを求めてらっしゃる方、なんかもいいんじゃないですかね。あとはちょっとだけもうシートも案が大きいんで、足つきに不安がある人はディーラーさんにちょっと相談してみるといいと思います。非常に小気味の良いパルスを生み出すエンジン、素性がいいバイクです。さてとりあえず、じゃあその C に GB350C にまたがってみましょう。さて、ちょうど直立させてあるというところもあって、俺の身長170センチ、今70キロぐらいかな。で、沈み込み、直立のマウントなんでそれほどこうしっかりは沈んでこないんですけど、でもこの形でかかとがそうだな、ちょっと浮くかなぐらいな感じで、まあこれがしっかりもうちょっと沈み込むような状況にすれば、もう全然許容範囲内だと思いますし、ちょっと小柄な方は片方の足をステップに置いてちょっとお尻ずらしてあげれば、もうここはもうべったりくっつきます。そのシートのセンターをずらせるだけの余裕のあるシート幅で、このシート幅が生むのはロングクルーズをした時の体圧の分散の良さ、こういったところになります。もうポジション自体は非常にナチュラル、
もうナチュラル以外何物でもないぐらい、はい、というところですね。この形で乗ってればね、黒とグレーではまた全然印象が違いますけど、ずいぶんいいんじゃないですかね。これちょっとどけましょうさっき、ね、はい、このような形。そしてペダルはシーソーペダルですね。これもね、慣れると使いやすいんです。かかとで踏めるようになるんです。これでこれこうやって踏む人もいるんですけど、基本はこうのこう前でこうかかとで踏んで、こういう感じがこのシーソーペダルの良さです。足をあんまり大きく動かさないですよね。この辺なんかがまた全然いい感じですわな。開古的といえば開古的なんですけど、若い世代にとっては初めての経験だと思います。こういったのもありだと思います。でさらにもう一つでカスタムのパターン、こういったのもあります。いかようにもカスタムになってきていくっていうところも、パーツがたくさん出てるんで GB350、 こういった楽しみ方もありだと思いますよ。さあ、ということでございまして、ホンダ注目の一台、新型 CB1000 ホーネット、こちらになりますね。これですよ。さてどうなのよっていう話でございますが、ちょっと固定してあるんでスタンドが、これ引き起こしはできないんですけれども、またがっていきます。片側が上がっている状態ではありますが、足つきはかなり良好だと思います。で非常にナチュラルなライディングポジション、なんでしょう、 CB1000R だともう少しなんかハンドルがワイドなイメージなんですけど、それが随分テーパードのハンドルで収まりがいいですね。軽い前傾姿勢、これが直立するわけではなく軽い前傾姿勢です。で、タンクのビューはかなりボリューミーですね。通常こう全体が長いタンクのイメージになるんですけども、このシュラウドライブという形、このタンクカウルのおかげでワイドにかつ長さを感じさせるようになります。ただここからライザーまでの距離、トップブリッジまでの距離は非常にフレンドリー、近しいものを感じます。なので気負わずに乗れるかな。とはいえアクセルを一発トンと開けてしまえばハートはロードスターです。バキョーンと吹き上がってくること間違いないです。もともと SS のエンジンですからね、やっぱりそこら辺は強心臓になっていると思います。まあ、ちょっとね、いろんなこと言う人がいます。なんかもうちょっとこう古い感じのイメージのものを出してほしかったとか、あれはマフラーが上がってないからホーネットじゃないとか言う人がいるかもしれませんけど、これであれば後ろのとんがりありますよね、後ろからだって差し込むぜっていう、わもう敵が来たら差し込むぜっていう、針打ち込んでやるぜみたいな気合を感じますよ。かなり先端恐怖症の人が後ろついてもちょっとやばい、いや怖いかもって思っちゃうと思います。でもこれは乗っていて楽しんでる。でシートは座面、パッセンジャーは小さいです。なのでエマージェンシーシートぐらいに思っておいてもいいかもしれませんけど、まあホンダの中にもですね、ホーネットが大好きな人がいるんです。ホーネットが大好きな人がいて、もう現場どこの現場にだってそれで250のホーネットにと駆けつける人がいたんですけど、その人はこれをどう見るのかなとかちょっと思ったりはしますが、でもホーネットと名乗っている限りは骨マニアの人たち、一度確認しないわけにはいかないじゃないですかね。これでバーッと走って高い山の上から見下ろしてみてください。いろいろいいものが見えてくるんじゃないですか。かなり戦闘的です、ホーネット。注目しておいてくださいね。
さて、ホンダブースさんではですね、まあいろんなアニメーションとコラボレーション、今までもしてらっしゃいましたけども、今回はガンダムシードフリーダム。おー、どうですか、どうですか。で、劇中にもろにこういう車両が出てくるね、こういうところのコラボの仕方、まあいわゆるその何でしょうか、聖戦士ダンバインという昔アニメがありました。あの時にもやっぱりアスペンケイドが出てまいりましたけど、まあ今回はこれです。もうでもね、これでですよね、これでキラヤマトが乗ってくるわけですよね、ラックス乗るわけですよ。キョエーっていうシーンが劇場でもご覧になれますし、あなたの大切な人をパッセンジャーシートに乗せてご覧なさい。気分はもうそうフリーダムです。さて、 400X がまた様変わりをしました。素性の良さは変わらないと思うんですけど、どうかな、人が入った時の、あ、相変わらず足つきがいいです。この辺の、デュアルパーパスモデルってどうしてもやっぱり年中のイメージあるじゃないですか。あ、落ち着きますね。足つきの感じとしては、GB350 よりもこっちの方がいいイメージ。シート幅がある程度狭いんでね。ただそれでいながら着座位置についてしまえば、お尻のところにはしっかりとしたシート幅がある。要はボンキュッボンってなってるってことです。腰がキュッと締められているので足つきがぐっと良くなります。片方の足をステップに置けばもう余裕、膝が曲がるぐらいで、シートのセンターからそれほどずれなくてもこれはいける。それぐらいのシートを追い込んでるところのセンター前はね。で、ポジションはひたすらナチュラルです。このライザーがあまり勝ち上がりすぎてないので、これでもっとこう上がってくると戦闘的な感じになってくるんですけど、 SS と違ってこう落ち着いたポジションですかね。ぐっとこう構える、ワイドにワイドに暴れるハンドルをみたいな感じじゃなくて、スッと手を伸ばせばそこにある、まあ、だからこそのその教習者にも選定されるようなナチュラルさっていうんですかね、それがある。顔つきが随分変わりましたからね。ちょっと顔つきはヨーロッパ風、まあ、これが以前 400X を乗ってらっしゃる方とかにするとちょっとどうなのかなっていう話もありましたけど、電車を見てみると意外と小顔でいい感じです。まあ、あとはだからこのスクリーンだけこれで可変してくれるといいんだけどなっていう感じはあります。もう手動でいいです、手動で。なんかそんなのオプション出してくれませんかね。押したらいいな、これだったらいいと思いますよ。で、カラーバリエーションもあります。白なんかもねありますし、まあこっちになってくると急にアルペンローダーのイメージになってきますかね。さあ、あなたはどちらがお好みですかね。マフラー側から撮った方がいい。
ありがとうございました。